あれはただの植物ではない。ビオランテだ。植物にゴジラ細胞を融合させただけじゃない、人間の細胞まで。自己再生能力の遺伝子を持ったゴジラ細胞で永遠の命を持つ植物を作ったつもりだった。ゴジラ攻撃の指揮を取らせていただきます。大怪獣の猛威、ゴジラかビオランテか、果たして人類は生き残れるのか。ビオランテがゴジラを感じてるわ。ゴジラ映画史上空前のスーパーバトル。ビオランテが進化している。ゴジラ対ビオランテ。